やあ、みんな大好きバーチャルブッダだよ。ボイス聖母マリアです。空を飛ぶスパゲッティモンスター様やで。2023年3月24日、ナナシインクの稲葉ハネルさんが、現在謹慎中の2時3時の、軍道ミレイさんと電話とお話ししたと、語っていたのでその内容を、紹介します。あとはね、軍道先生が、なんか大炎上したみたいで、ハネルも、なんかさ、WBC 自分で実況してたけどさ、軍道先生のツイートは、チラチラ見えていたけど、そんな見なかったから、よく知らなくてさ。そう、したら、なんか軍道先生から、さ、個人的に連絡が来てさ、どないしたん?つってさ、したら、なんか LINE でも交換するかって言って LINE 交換したんですけど、LINE 交換するかい?って言ったら軍道先生が、まだ、私と友達でいてくれるの?電話していい?って、なんか軍道先生、ずっと泣き声だった。可愛いとこあるよなあいつ。頭おかしいけど。頭おかしいのに可愛いとこあるよ。頭おかしいけど、可愛いとこあるのよ。発言は、もう、本当に、どうしようも、ないし見てられないようなことばっかりするし、頭がおかしいところしかないんですけど。なんか、もう、本当に100分の1くらいいいところあるからさ。あの発言とか、なんで言うねんとか思うけどね。あんなこと言っちゃ、いかんわって確かに思うけど。ちょっとおバカさんなので、あの方、ちょっと、おバカさんですから5年付き合ってたら、30秒くらいいいところはあるのよあの人。5年も付き合ってるとさ、そういうところも見てあげてください。ねるちゃんも、正直、そんな野球詳しくないから悪い人は、そういうことしだしたら回避方法あるのかなって思ったことはあるのよ。よく考えたら、悪意を持ってやったら死の危険があるスポーツなんていっぱいあるじゃない。サッカーだってプロレスだってそうだし、乗り物系のスポーツなんてほとんどそうだしさ。ああはじめさん、はじめさんやっほー。そうだから、人の善意でスポーツマンシップで成り立っているものだからね、スポーツっていうのはさ、そういうところだからさ。はじめパイセンがいたわ。どんなスポーツでもそうだよね。ということでした。軍道泣いとったんか。全然元気丸じゃないやんか。そういうのを視聴者側に見せた方が楽になるのにね。聞いてないアピールに見えるようなツイートって、あんまメリットにはならないどころか、今回みたいに問題を大きくすることもありますしね。ああ、あとハネルさんのフォローも優しいですね。はじめくんが四天王食い頃発言で、大炎上した時のみんなの、フォローを思い出します。はじめ本人は、今回の騒動でふざけたことばっかりやってるけどな。軍道先生にはね、もうちょい楽な生き方をね、選んでいってもらいたいですね。以上、バーチャルニュースでした。ご視聴ありがとうございました。この動画は、すべてのバーチャル YouTuber の守護物、バーチャルブッダの提供でお送りしました。いいねボタンを押しておくと、あれ?この動画前にも見たなってことがなくなって、便利ですよ。せやな。